ヒーロードリームです。代表の朝倉です。僕たちは旭川市で龍神溶岩というご当地ヒーロー活動を10年ほどやっています。冬祭りや食べマルシェなど大きなイベント以外にも地域のお祭り、そして保育園などでヒーローショーを行って地域の子どもたちと触れ合ってきました。やっぱりいろんな思いがありますけど、子どもたちに笑顔になってもらいたいのが一番ですかね。子どもたちの声援が聞こえるととてもやりがいを感じます。北海道の各地に行って、ヒーローショーをたくさん子どもたちに見てもらいたいなと思います。こんな素敵なメンバーたちの思いがある一方で、大人数のヒーローショーでは交通費や宿泊費、そして練習場所の使用料や衣装の修理代などのお金が必要だという現実もあり、みんな他に仕事のあるボランティア団体として活動の限界を感じていました。自ら収益を生む手段を、そして遠方の子どもたちに自ら会いに行ける手段をと考えた結果、株式会社を設立してヒーローキッチンカーを作成し、全道の子どもたちに会いに行くことにしました。でも今までボランティア団体だった我々の資金だけでは難しく、クラウドファンディングという形で大人の皆様に夢のお手伝いをお願いしています。皆様どうかよろしくお願いします。みんなこんにちは。旭川のヒーロー龍神溶岩だ。僕たちのキッチンカーが完成することで北海道中のみんなに会える。楽しみにしてるぞ。